こんにちは、エンタークラフトの平と。こんにちは、エンタークラフトの松林です。今回はアニメーションに関しての話をしようと思うんですけれども、アニメーションでさらに深掘りしようかなと。で、深掘りするのは顔のアニメーション、フェイシャルですか？そうですね、この部分に関して結構深く話そうかなと思います。そのフェイシャルの話に関してより詳しい話をしようと思うので、今回はフェイシャルアニメーション専門でやってる方をお呼びして一緒にお話をしようかなと思っております。はい、ゲストとして三浦さんという方をお呼びしてます。軽く自己紹介してもらってもいいでしょうか？こんにちは、三浦です。フェイシャルをほぼ専門でお仕事させてもらってます。実は僕と、平さんと三浦さん専門学校からの付き合いですね。で、平さんと同級生ですね。はい、同期です。結構長いことやってます。はい、ずっと一緒にやってます今言った通りフェイシャルを専門でやられてると。スペシャリストってやつですね。なので、そのフェイシャルを仕事でやるときにどういうふうにやってんのかとか、そもそもなんでフェイシャル専門でやろうと思ったのかみたいなところをお聞きできればなと思います。まず、なんでフェイシャル専門でやってるかっていうのを聞いてみようか。はい、そもそもアニメーターとして入ったんですけど、ジェネラリストとして会社的に扱ってたんですけど、あまりにプライマリーとかクロスレイアウトで、そもそものプライマリーアニメーションとかがあまり上手じゃなくてですね、5年ぐらいなんかお前ダメだなみたいな感じになってたんですよね。で、アニクの後にこうお前をこのままだとクビだぞみたいな、クビか別の進行とかやるかどっちがいいって言われて、ちょっとあと1年間だけアニメーターやりたいっすって、でちょっとフェイシャルやったことないからやってみようかみたいな話になって、その当時の先輩にすげえ教えてもらって、ぶっちゃけプライマリーとかあんまり楽しいって思ってなかったんですよね。なんか直すのも腰から直すと全部直さなきゃいけなくて、わけわかんない状態になってたんですよね。でもフェイシャルやった時に、そのキャラクターが可愛く笑うとか、感情をあらわにして怒るとか、表情つけてるのがすげえ楽しいってなって、あ、なんかこれやれそうみたいな、ポジティブな印象にすげえ変わったんですよ。それでやってた時に、いろいろとこういう表情がつけたい、もっとこういう風にしたいっていうのが、プライマリーやってる時は出なかったんですけど、フェイシャルやってる時は出たんですよね。欲が出てきた。そうそう、こうしたい、ああしたいっていう、で、それが出てからうまく回るようになってたというか、その時会社の上司とか先輩とかも、やっと人並みにできるようになってきたじゃんみたいな、やっと果物ナイフ持ってたねみたいなとりあえずこれを磨いていこうかみたいな感じになってって、で、まあ、会社の方もいろいろ考慮してくれて、フェイシャルの仕事だけを振ってくれてたんですよね。こうなってフェイシャルのノウハウとか資産テクニックとか、あとこういう考え方をした方がいいのかなみたいなのが自分の中でいろいろ固まっていって、それがそのままフェイシャル専門でやる感じになっていったって感じですかね。なので、最初は決して望んでなったというか、環境的にそうなってしまったけれども、環境と実力的にそうなってしまったっていう、けどそこでやっと自分の好きって言えるジャンル、そうですね、さらにすごいピンポイントでできたっていうので、それを力にしていったっていう、はいはい、まあ、こういうケースもあるので、まあ、今のお話の通り、何か自分で今迷いがあるとか、まあ、いわゆるピンチっていう人も、何かそういう道があるとこういう風な道が開けるっていうお話で、すごくいいんじゃないかなと思います。そうだね、今やフェイシャルアニメーションのトップに立ってやってるわけだから、重要なポジションでね、仕事でできてるわけだからいいですよね。で、まあ、フェイシャル専門のアニメーターとしての行き先はそんな感じだと。じゃあここから仕事の内容の方に入っていこうとは思うんですけども、まずは毛布を作ったりとか、あとフェイシャルリグとかですね、はいはい、その辺をどういうふうに幸せするのかとか聞かせてもらえればなと思います。はい、最初プロジェクトの全体の内容、作品的にこういうものだよっていうのがまず示されるわけじゃないですか。そこからシナリオを確認しますね。で、あとシナリオを見ながらキャラクター設定っていうのが絶対あるはずなんで、キャラ設定を確認して、キャラクターのデザインとあと性格とかを一応把握します。性格の方がクールなのか熱血なのか、明るい暗いっていうのがまずあると思うんで、このキャラクターはそういう性格なんだなってなります。で、デザインを今度確認して、例えば垂れ目なのか釣り目なのかとか、あと眉が常にちょっと困ってるような眉してるのか、鋭い眉なのかとかっていうベースのデザインを確認します。そこから表情集っていうのが、ある時とない時あるんですけど、ある場合はその表情集見て、ベースの眉から困った時の眉はこういう形するんだなとか、あと怒った時の眉はまっすぐな形状になるのか、ちょっと眉頭が上がりつつ斜めにいくのかとか、
表情集っていうのはデザイナーさんが起こしてくれる、そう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 、喜怒哀楽が書いてあるような、うん、表情集がない場合は社内で起こしたりするよね、する、うん、そういうので喜怒哀楽の時の各パーツの形状のイメージとか眉目口の形状とかね、そういうのを把握してから、うん、そこで初めて毛布の形状はこういう形状でいきましょうっていうのが決まります。うん、なるほど。だから最初にまずは設定をしっかり見てキャラクター性をつかんだりとか、そのキャラクターなりの形っていうところを最初につかむところからスタートすると。マヤユーザーの人が多いかもしれないから、毛布っていうのはブレンドシェイプのことだよね。あ、そうだね、うん、そうですね。マックスだと毛布とか言うよね。はい、そっから初めてモデラーさんにお願いしに行くことになります。毛布の形状指示っていう絵を僕もたまに描きますし、別な人が描いてくれたりもするんですけど、それを元にモデラーさんが形状を作ってくれて、基本的にはその 2D の絵を見ながら 3D で破綻しないような形状に落とし込んでくれるんですけど、それをチェックさせてもらうんですね、僕の方で。ちょっと流れ説明すると、ブレンドシェイプっていうのはモデラーが作るんだよね、あの僕らの会社では。ただモデラーが担当するんだけど、このキャラクターは何個どの形のブレンドシェイプを作ればいいかっていうのはアニメーターの方が把握してるので、そのリストと形状の、うん、参考資料をアニメーターからもらってます。極力その指示通りに作る。なんだけど、例えばブレンドシェイプで叫んでる形の口作って、それと歯を食いしばってるような口の形作ったりして、それをアニメーターさんって混ぜて使うんだよね、ブレンドシェイプを。モデラーだとどう混ぜるとかそこまで把握しきれないので、そういうチェックを三浦っちとかにお願いしてるって感じですね。最初にアニメーターに配る前のチェックも含めてフェイシャルの責任者っていうのはそこまでやるっていうことですかね。そうですね、実際にその毛布自体の形状がどれだけ良くても、実際にアニメーションさせた時に使いづらいっていうものを連発してると、さすがにアニメーションの工数が破綻してしまうので、一個一個見つつ混ぜた時に破綻してないかとか、あと例えばベロとかも一緒に動くじゃないですか、口の中。そのベロの動く方向が、例えばあの毛布は下だけど、おの毛布はちょっと前に出てるとか奥に行くとかってなると、口の中で混ぜた時に暴れちゃうんで、なるべく合わせてもらうとか、うん、ちょっとそういう細かいところ、アニメーション的なところもちょっとチェックさせてもらって、ね、はいはいはい。使用周りですかね。そうですね。余計な手間、最後の調整の手間がなるべく減るようにっていうところをチェックさせてもらったりとかしてますね。あと気になるところではさ、最近だとフェイシャルリグとブレンドシェイプって表情つける手段として大きく2パターンあるじゃないですか。僕らって混合でやってるじゃないですか、フェイシャルリグとブレンドシェイプの混合。その使い分けっていうのが何なのか説明してもらおうか。毛布とかブレンドシェイプっていうのは、誰が入れても誰が使っても同じ数値を入れれば同じ形状になるんですよね、うん、10年目のベテランが入れようが3日目の新人が同じ値を入れようが同じ形状になるんですよ。なんで生産性の効率っていうのは非常にいい。うん、その通りですね、僕もそう思います。リグは逆で一個一個動かさなきゃいけない分、慣れとか形状に対する意識とかで全然変わってきてしまったりするし、プリセットシステムみたいなのを使えばリグでもいけるとは思うんですけど、まあ、僕個人としては毛布ブレンドシェイプでベースを作ってリグはあくまで調整範囲っていう感じにした方が効率はいいのかなとは思ってますね、うん、はい、それに関しては僕も全く同じ運用の仕方ですね、うん、なるほどなるほど。やっぱりそっちの方がアニメーターとしては使いやすいんだ。全体バランスを考えたときにそっちの方が効率がいいっていうことですね。クオリティも安定するしって感じかな、うん、そうです。特化はしないんですけど安定はするんですよね。特化してこのショットはめちゃくちゃ細かいところまで作るぞってなってくると、うん、その毛布とリング使った後に頂点アニメーション、はいはいはい、そう、頂点アニメーションを使ったりして、はいはい、すごい調整したりとかしてるプロジェクトもあります。頂点アニメーションってみんなわかるかな。トポロジーを変形させてそのカット専用の表情を作る、うん、アニメーターさんがブレンドシェイプで表情を入れて、でフェイシャルリグで調整して、それでも足りないときに直接頂点を触って変形させるんだよね、最後の仕上げをすると。これやると相当良くなるんですよね。そう、良くなる代わりにこれのデメリットは人を選ぶんですよね。三浦さんのようなフェイシャル専門でやってる人には躊躇なくお願いできるんですけど、逆にみんなフラットな状態の場合で、特にフェイシャルに特化してないっていった場合はなるべく毛布
でクオリティが均一になるようにみたいな、僕の方は割とそういう運用が多いですね。そうそう、 CG の良さってさ、クオリティが安定してることだと思うんだよね。頂点アニメーションとかをあまり慣れてない人がやると、いわゆる作画崩壊みたいなことが起きちゃうんだよね。上手い人がやるとすごい効くんだけど、慣れてないと破綻しちゃうっていう難しいところではあるよね。そういう風なこともやりたいってなった時に、三浦さんのような専門でやってるそういうプロダクションだったりがあるというのは、僕からすると羨ましいですね。僕のところには今そういう先祖がいないので。スペシャリストがいないってことか。じゃあ今主にセットアップ周りとかの話をしたと思うんですけど、じゃあ実際にアニメーションに移行した時、ただのアニメーターが作るフェイシャルアニメーションと、フェイシャル専門でやられてる方のアニメーション、フェイシャルの質ですね、これって具体的にどれぐらい変わるものなのでしょう。まあ、ぶっちゃけな話、普通のアニメーターの専門でやってる人も変わらないとは僕は思ってます。到達する場所だけで言えば、ただ到達するまでの速度感が、最終的なクオリティラインというかゴールは決まってるから、最終的にはそんなに違いはないかもしれないけど、たどり着くまでのスピードが違うよってことか。でもそれは作品も安定してるしいいよね。単純に早くいいものが上がってて、他の人も同じクオリティが出てるなら、うん、まあそれが分業化の最大のメリットでもありますからね。僕で言うと難しいところをお願いしてるからって言われたりするんですね、うん、専門じゃない人に任せると、例えば5日かかってしまうところを3日なり、なるべく短い期間でお願いしてるからやってねっていう、はいはいはい、アップになって見栄えがいいっていうか、なんか細かいところまで、うん、見えてしまうカットだから気にしてやれるよねっていうところですかね。今言ったフェイシャルの難しい部分、具体的に難しいってのはどういう難しさなんでしょう。最近やって大変だったやつとか。顔がバストアップ以上で映って、うん、かつそのショットの中で感情が変わっていく。あ、感情は常にどのショットでも多少変化とかしたりするんですけど、その中でも例えば落ち着いた表情から驚きの表情になって涙が溢れるみたいな、1カットの中でやっちゃうみたいな、そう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 、タイミングの取り方であったりとか、感情の切り替わりがちゃんと分かるようにしなきゃいけないとか。はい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 。さらに具体的にどこら辺が難しいんだろうね。一つのカット内で表情が変わってくってことは、例えば1カットで怒ってるだけだったら、怒ってる表情1個つけてギュッと眉を強めて目を細めて口をなるほどなるほど、やればいいだけなんですけど、逆にそっちはまだ簡単な方で、複合してると難しいって、そういうことか。なるほど、分かりました、うん、感情って絶対一個だけじゃないんで、怒ってる中でも悲しみながら怒ってるのかイライラするだけなのかとかあったりするんで、演技の幅というか感情の幅をちゃんと把握してないと、うん、サクッとつけるのは難しいのかな、うん、弊社そもそも表情って言ってるけど、表情って感情を出すのが表情だから。なるほどなるほど。感情があってそれが顔に出てるから表情ができてるっていう考えなんですよね、うん、いいですね。なんでその感情がちゃんと移り変わって、どの感情でいるのかっていうのが見えないとやっぱり良くないかなと。ああ、素晴らしい素晴らしい。ああ、素晴らしい。僕は協力会社の管理とか中のアニメーターとか見てるんですけど、そこまで表情に関して考えられてる人っていうのはいなくて、どうしても機械的になるんですよね。怒ってるなら 100% 怒っている。なるほど。繊細な演技ができてないってこと？そうなんですよね。仕事柄僕の場合は分かりやすい方がいいんですけれども、うん、どうしても繊細さっていう部分が欲しいってなった時になかなかそこまで到達できない。ただまあ工数だったりとかスケジュールがあるのでそこまで、うん、こだわれないっていう部分で、まあ、ほぼ諦めてる部分ではあるんですけれども、まあ、本来であれば今言った話でやってほしいっていうのはありますよね。そうだよね。ただ、いや、本当、うん、怒ってる中でも本当にどう怒ってるのかって、うん、それを表現するときってどういう風に表現するんでしょう。アニメーションだとさ、まっちゃんがよく解説してくれてるんだけど、うん、予備動作って言えばいいのかな、次のアニメーションに移るための動作。はいはい。表情とかだとそういうのあんのかな。表情でも予備動作はあるよ。お、例えば感情が変わる時の予備動作、まあ、キャラクターがそのカット内でどのタイミングで変わるのかっていうのがまずあると思うんですよね。なんで例えばそこに間があるんであれば、何かそのゆっくり感情が変わる、何か考えているとか、そうそう、うん、考え込んだりとか。じゃあその感情の変化を表すときに気をつけてる部分ってどんなところですか。気をつけてる部分、はい、僕はその作業に入る前にアニメーターがつけてくれたアニメーションのムービーをまず見るんですね。あと絵コンテも見ますし、そのムービーにはもう声がある程度入ってたりするので、仮でもなんでも、はいはい、その声色を聞きます。
なるほど、声ありきで。そう、そっからさらにショット内で、このキャラクターの感情変化がどういうものなのかっていう演技プランをまず立ってるんですね。ほうほうほう。で、例えばカット頭から40フレまでは悲しい顔をしてる。で、40フレから70フレで決意を固める。うん、で、70フレから120フレで顔をバッと上げてるときに相手を睨みつける。はいはいはい。とかっていうような演技プランをまず立てる。で、その演技プランに沿って表情をつけていきます。で、その間にその切り替わる瞬間っていうのはまあどっかにはあるんですけど、うん、それが自然に切り替わっていくのか、さっき言ったみたいに決意で急にキッと切り替わるのかっていうのはその時のケースバイケースなんで、つけてる時にフレーム単位で眉目口の動きを調整しながら自分で気持ちいい間を取っていくって感じですかね。なるほど。まずはタイミング、うん、タイミング。僕がじゃあよく見かけるものだと、今のその感情変化がすごく機械的にこうパッパッパって変わってるように見えるのが多くて、こういうのってどうすれば自然につながってるように見えるもんなんですかね。間を単純に伸ばすだけの時もあるし、移り変わりの間に何かちょっとした感情のブレがあったりするんで、それをちょっと混ぜたり。感情のブレ、それっていうのは目線とかそういうので表現するんですか。目線とか、例えばちょっとした眉のピクッとした動きとか。ああ、なるほど。一瞬目をスッて開けるんじゃなくて、ギュッて強くつぶらせて、少しだけ歯の食いしばりを一瞬強くしてやるとか。なるほどなるほど。さっきちょっと出た予備動作みたいな感じだとそういうことになるかもしれない。なるほど。そういう細かい部分を入れて自然につないでいくと。結構その無意識にやってしまうというか、あ、なんかここぬるっと変わってって気持ち悪いなっていう時にそういうのをちょっと入れると間が持つというか。それがフェイシャルの一つのコツって感じですかね。はい、まだまだお話したいことはたくさんあるのですが、ちょっとだいぶ長くなってしまいそうなので、また機会があればもっと細かいところなんかを話していければなと思います。じゃあ最後にですね、僕らの動画のコンセプトとして、簡単でもいいから今回の動画で話したことに関することを明日からできることみたいなので最後にまとめてたりするんですね。今回に関してはフェイシャルアニメーションに関してなんですけれども、はい、フェイシャルアニメーションをやっていきたいという方が明日からできることっていうのは何かありますでしょうか。とにかく自分の好きな作品を細かく見るのが一番じゃないですかね。はいはいはい。まあそうですよね。フェイシャルをやりたいんであれば、自分の好きな作品の表情、何が好きなのかなって、このキャラクターがいいのかな、このキャラクターがなんでかっこいいのかな、泣き顔がなんでこんなに泣いてるように見えるのかなとかっていうのをちょっと細かく見てみる。そこまで深く見てみましょうという感じですかね。はい、じゃあ今回はフェイシャル専門でやられてる三浦さんをお呼びしての動画を撮らせていただきました。またなんかこういう形で他のですねジャンルになった時も専門の人をお呼びできればと思っています。そうですね。はい、じゃあ今回はこんなところで終わろうかなと思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。我々のチャンネルではこれから CG デザイナーになりたいという方に向けて有益な情報を発信していきます。チャンネル登録、高評価、お願いします。お願いします。